はい、おひつじ座の皆さん、こんにちは。アストロカウンセラーの田原です。今回も動画のご視聴ありがとうございます。2021年5月の星の動きを解説していきます。まず5月の動きですが、5月は自己価値の拡大です。持続し温める時です。後半は追い風を生かして進めます。特にビジネスに必要な情報や勉強、交流が盛んになりそうです。はい、5月の流れの前にちょっと4月27日の満月の話をしたいんですが、この時もですね、非常におひつじ座さんにとっては自分の感覚が超えてくる、いい意味で豊かになってくるという時なので、現実社会でもお金に関したことや価値観が変わってくるとか、大事にしたいものが変わってくるっていうのもあるんですけれども、この時星の流れでいくと少しスローペースになる時なんですね。ちょっと一時停止してるような感じがするかもしれませんが、この時はですね、ぜひ深く自分がどんなことを感じているかを探求してみてほしいなって思うんです。なぜならば、この時はですね、4月27日の満月の日だけじゃないんですけど、この日の前後ですね、このあたりしっかりと自分を確認するというか、自分を保つことが大事なんですよね。で、おひつじ座の皆さん、結構それはできる人が多いとは思うんですけども、自分をしっかり保つのはできる、だけど状況に流されているとか、状況を踏まえた上で考慮してるつもりで実は流されているということもあるかもしれないので、本当に自分が中心となってどうしたいか、そして自分の思いに合わせて宇宙が流れを整えてくるみたいな感じなので、外で活動的に動いたり、外に向けて何かっていうよりも、自分の中にある豊かさや感覚に焦点を当てて過ごす方が豊かに過ごせるし、気づきもあるんじゃないかと思います。そして5月ですが、5月の前半はもう5月の4日以降、水星もまた双子座になって警戒になりますし、5月9日以降金星も双子座に入るので、双子座とおひつじ座の関係ってすごくいいんですよね。ですからコミュニケーションがとにかく活発になります。話をしたかった人とコミュニケーションを取れたりとか、またはその自分が必要としていた情報を持ってる人と知り合ったりとか、またはそこの交流が盛んになったりとか、トントントンってこうバトンが渡されて進んでいくように、自分の中の考えていたことや思考も整理されたり、じゃあこうしよう、じゃあこうしようっていうふうにこう流れていくような感覚だと思います。この5月9日以降のコミュニケーションの良さっていうのは6月1日まで続くので、5月全体人と関わることに豊かさがあると思います。SNS を、ね、活用したりするのもいいと思いますね。友達の輪も広がりそうですし、新しい知り合いとか同じ考えを持っている人とかと共有できそうなので、ぜひ自分の考えは発信するようにしてください。この時ブログとか SNS とか自分のアイデアや考えを発信するとすごく広がりますのでね、そういう活動されている方はいいと思います。または学校とかその職場とかでも話が合うとか盛り上がるとかもあるので、ちょっと話をしたい人には勇気を持って話しかけてみてください。はい、その次、5月12日が牡牛座で起こる新月なんですね。で、この時の新月っていうのはこの4月12日あたりに、4月12日も新月だったんですけれども、この時自分が何を感じたか、何を意図したかによって、それを継続していく、そしてもう一回固めていくみたいな、こっからもう一回流れを固めるっていうのにいい時なんですね。ですから新月は毎月ね、何かを意図したり計画立てたり調整するのにすごくいい時なんですけれども、この5月12日の新月っていうのはなんかこの日から生まれるっていうよりも、なんかちょっと前に生まれた感覚を肥やしていく、温めたり、ひよこもやっぱりこう何日間かは温めないと孵化しないように、この自分の中で芽生えた思いをきちんと温めたり、栄養を与えたり、需要を与えたりしながら調整していくみたいな感じでしょうかね。そしてその次、5月14日から木星が魚座に移動するんですけども、これはなかなか面白い動きですよね。おひつじ座の皆さんにとってはちょっと現実世界から離れたくなるみたいな、ちょっと今までやってきたことを整理したくなるような流れがちょっと来るですね。これは5月14日から7月28日までの期間になります。この5月14日から7月28日っていうのはすごく不思議な期間でして、来年以降
影響してくることの予行演習みたいな感じなんですね。ですからお試しで何かをやるっていうのはとってもいい時です。ちょっとねこれまでの流れとは違う世界を体験したいって多分思うと思うんですね。でこれはその普段の生活とか本来の生き方とかそういったものとちょっと外れたこの時だからこそ経験できるっていうのが許されるみたいな時なので、ぜひやってみたかったこととか勇気を持ってやってみてほしいなって思うんですね。ちょっと違う言い方をするとですね、この時は宇宙から与えられる新しい世界があるって言ってもいいと思うんです。私たちが自分のエゴで考えて思考で考えてこういう未来がいいとかこれがいいって思ってるものが必ずしも絶対いいとは限らないですよね。宇宙の方がもっと完璧な計画があるとしたら、大いなるものが私たち個人にどんな世界を見せてくれるかって言った時に、今この時期ちょっとちらっと体験させてもらえる見せてもらえる世界を満喫することで、来年以降またはその次の2023年、2023年ってお羊座の皆さんにとってはめちゃめちゃいい時なんですけども、その前にいろいろやらなきゃいけないこととか調整することがあるので、それを一つのお試しとしてやるにはこの時期いいんですね。ですから5月14日以降の後半と5月14日までの前半というのは結構流れが変わってきます。流れは違いますね。でさらに5月21日から太陽が双子座に入るんですが、さらにお羊座さんは勢いが増します。太陽も双子座に入るということで、何かを勉強したり情報交換をしたりとかビジネスを展開していくのも非常にいい追い風の時になります。でちょっとその5月14日から違う世界にっていうことなので、例えば、一つの例を挙げると、新しいプロジェクトを立ち上げたいと思ってる人がいたとして、でそれには例えば海外で何か手掛けなければいけない、でも英語が得意じゃないとかって言った時に、この期間に5月14日から7月28日までの間に、じゃあ思いっきり集中して英語勉強しますとか、一見そのビジネスとは違うことをやってるようで、この時体験したことが肥やしになってまた来年再来年につながるので、やってみたかったこととか自分の知識につながること、興味のあること、好奇心を満たすことはもう何でもいいです。おすすめします、はい、でその次5月26日が満月です。これは皆既月食になるので非常にエネルギーの強い満月になりますね。でこれ射手座で起こるんですが、お羊座さんにとってはまたこの時もね、非常にパワフルで豊かさをふんだんに含んだ満月っていうことになるので、皆さんたやすくこのエネルギーをキャッチできると思います。もう5月の9日以降ですね、流れだんだん良くなってきて、14日以降、あ、次の世界これだなみたいなものも見えてきて、そこに携われるチャンスもあって、でさらに20日以降流れが良くなるってなると、なんかこう、4月も比較的流れ順調だったと思うんですけど、5月もお羊座の皆さんにとって本当面白い1ヶ月なんですね。そして5月26日の満月で自分がフットワーク軽く、とにかくこうフットワークを軽くいる状態、そして頭も柔らかく心もオープンでってなったら、本当にどんなチャンスだってつかめるはずなので、今ある環境の中でどんなチャンスを促されているかということを自分で感じてみてくださいね。でちょっとだけ注意なのは、5月30日から彗星が逆行しますので、ちょっとここでね、その今までの順調な情報交換から少し調整が入りますが、これは全然怖いことではないんです。また5月の末ぐらいにそれは解説させていただきますけどね。なのでちょっとこの流れを踏まえてカードも見させてください。はい、これはもう事前に切ってありますので、大丈夫です。ちょっと大きくて。ちょっとキーカードを見てみます。お羊座さんの5月ね。ペンタクルスの4です。はい、ちょっとこれを置いときます。何を自分の人生に手堅く残していきたいかっていうことをこの時期考えるみたいですね。この時期実は金運すごくいい時なんですね。ですのでお金のことをしっかり考えるとか、貯蓄のことを考えて、ここから定期貯金をするとか、自分なりに貯めていく計画を立てるっていうのも実はすごくいいですよ。まあそんなことを4月27日あたりに思ったかなとか、5月のね12日の新月の時にもうそれ決めましてやりますでもいいですし、何かねこう着実にこう整えていく、揃えていくみたいな流れですね。今月その温めていく、こう避難を温めて孵化させるみたいな感覚なので、継続させるのもいいと思います。経済もいいです。そしてビジネスもその一足飛びに行くのではなく、温めながら着実に必要なものを揃えて進めていくっていう感じでしょうか、はい、ちょっと気をつけることを見ておきましょう。
クイーンのバンドですね。じゃあお羊座さんの5月、特にこれは前半にします。前半、あの5月12日ぐらいにまたタロットやりますので、前半の気をつけることやメッセージ、はい、じゃあ一緒に見てみましょう。はい、はい、わかりました。4月の新月の時に私カードを引いた時に、お羊座さんは何かを終わらせましょうって言ったと思うんですね。でその時にどなただったかな、何を終わらせたらいいんですかっていうご質問があったりしたんですけど、それは人それぞれ違うので、自分の状況の中で何かなっていうことをやっぱ考えてみるっていうのがすごくいいと思うんですね。で今これ見てても、その何か後ろめたさとか、自分ではそれやっちゃいけないのかなとかって思ってることを、それがなんか浮上してきてるような気がするんです。特に4月27日の満月以降、5月の前半っていうのは感じること、自分の感覚を豊かに、自分の感覚をバージョンアップさせる時なので、自己イメージもバージョンアップしていただきたいんですけども、何かそのいいことを増やすっていう時と、何かを削ぎ落とすってなった時に、その罪悪感とか後ろめたさとかっていうものを、とにかくここは手放した方がいいみたいですね。でそうすることで、いきなり5月前半からなんか絶好調って感じがして、節制っていうのはすごくバランスの取れたカードなんですね。何かと何か、物質と精神とか、こう今まで自分がなかなかコントロールできなかったことをコントロールできるっていうようになりますので、それはおそらくその自分が何か引け目に感じてるとか、ちょっと悪いなと思ってることとか、後ろめたさっていうのをちゃんとこう見て、あ、これはもう必要ないなと思って、例えばごめんなさいとか、何か手放すとかということで、自分の中にある本当の価値っていうのがちゃんと育ってくる。でそれがバランスよく育っていきますよってことだと思います。ただ5月の前半にね、何か形作るかっていうと、まだ温めている状態なので、おそらく動き出すのは後半だと思いますけども、まあ、やり方はね、どっちでもいいです。これも最終結果ワンドの2が出てるんですけど、まあ、ワンドの3とかも出てますし、オラクルはソードの2です。やり方を手ごねて、どうしようどうしよう、どっちが自分にとっていいやり方なんだろうかとか、どっちが正しいかっていうことを思うよりも、どっちのやり方でもちゃんと自分は積み立てていけるっていうふうに思っておいてください。まだなんか自分の中で価値は見えてない形なので、もし経済的なことでね、今金運いい時なので、ビジネスうまくいってますっていう人は、おそらく現金という形じゃなく、ビジネスがうまくいく流れ、いい人と出会ったりとか、恩恵価値を見出していけると思うんですけど、今本当にお金厳しいんですよっていう人は、その厳しさの中で何が自分にとって大事なものなのかっていう、そのお金をなくすという不安ではなくね、自分がすでに持ってる恩恵の方に焦点を当ててみてください。そうすると着実に1個ずつ増やしていける形になります。そして恋愛もですね、なんか自分に自信ないのかなっていう感じがするんですよ、自分なんてとか、何か少し傷ついたりとか、まあ、その傷ついた感覚や自分がダメなのかなっていう感覚を今ちょっと感じてみて、温めて、やっぱりこれいらないわとか、やっぱりこれがもう私なんだからいいわみたいな感じにすると、すごくバランスよく取れてきますし、感情の交換っていうか、いい人とコミュニケーションいいですからね、いい人と感情を喜ばせていけるのかなっていうのがあります。まだ完璧に自信があるわけじゃないけど、でもっとこうした方がいいのかなっていうのを感じそうですけど、でも恋愛も悪くないんですよ。ただ現状維持しやすい、ちょっと温めてる時期なんでね、焦らないようにしてください。うん、この今の5月のこの時期体験することは非常に実は豊かなことです。なので、そのどんな豊かなことを自分は体験させてもらってるのかなっていう視点で、客観的に自分を見て、あ、すごい自分ってこんなこと今感じてるんだとか、こんなことできるようになったんだ、こんなに積み上げていけてる経験をっていうふうに思って過ごしてみてください。はい、5月はこんな感じです。また12日前後にタロットを引いてみたいと思います。5月ぜひ一緒に楽しんでいきましょう。最後までご視聴ありがとうございました。失礼します。